いやでもかっこいいっすよ、うん、健康的っす、そっちの方が。え、マジなんかご飯おごろっか。ちょろそうやな、あの人。単純だな、この人。JO1 & ファンタ、何から逃走中？映画逃走中ザ・ムービー、その初日舞台挨拶が行われ、 JO1 の川西匠さん、木俣翔也さん、金城すかいさん、ファンタスティックスの佐藤大樹さん、中島颯太さん、瀬口玲也さんが登壇しました。今何から逃走中という作品にかけた質問に木俣さんは、僕は日光から逃走中してます。ああ事務所からも焼けないでっていうふうにも言われてるんですけど、それは、ね、とにかく日陰を歩くようにしてます。ルーツは結構日焼けの方は、そうですね、多分匠と僕が並んだら結構色の違いがすごい。いやでもかっこいいっすよ、うん、健康的っす、そっちの方が。え、マジなんかご飯おごろっか。え、いいっすか。ありがとうございます。ちょろそうやな、あの人。単純だな、この人。またこれから挑戦したいことについて聞かれた川西さんは、釣り道具探し中。かわいい、かわいい。外に行ってなんかこう趣味とかやるのもいいなと思って、 YouTube とかで釣りの動画とか見たりしてて、なんか僕もちょっとやってみたいなと思って。見てくださってる皆さん、もしあのいいのあったら教えてください。ねえ、待ってます。お願いします。最後まで動画をご覧いただいた皆様、本当にありがとうございます。この動画へのいいねやコメント、うん、そしてチャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。お願いします。フジテレビアナウンサー軽部真一と井上聖華でした。どうも。